関節周りって普段全然動かさない筋肉になってきますので、ここを刺激してあげて代謝を上げていきます。逆回しもやっていきましょう。これも呼吸はリラックスして、リラックスした状態でやらないと筋肉が硬くなってしまいますので、十分にリラックスして呼吸しながら回してください。